このそば RK アニメです。エクスプローション。はあ、危ないところだったな、ウィズ。はい、助けてくださりありがとうございました。こちらこそ礼を言う。あの一撃ウサギの群れの中で受けた鋭い一撃、なかなか悪くなかった。こんなはずではなかったんです。耳をつければ同種の生物が寄ってきて仲良くなれると説明書に書いてあったのに。なあウィズ、説明書を見せてくれよ。どうぞこちらです。このウサ耳を装備するだけで同族が装着者を仲間と思い近寄ってきます。ん、その下に小さい字で何か書いてあるな。可愛さ余って憎さ100倍、仲良くなりたいと思う以上の憎しみを抱かせるので襲ってくる可能性は大ですって。やっぱりポンコツアイテムじゃねえか。こんなのつけても襲われるだけだ。そんな注意書きがあったなんて。ウィズの魔道具だものね。私は最初からこうなるって分かってたわよ。どうしましょう。いい魔道具だと思って大量に仕入れてしまったんです。見てください、これを。ウサ耳だけじゃなく犬耳、猫耳、クマ耳、ミニシリーズを大量に仕入れてしまって、またバニルさんに怒られてしまいます。まあ、自業自得ですね。ミニシリーズ！もしや、クマ耳をつければ、一撃クマが寄ってくるのだろうか。おい、ダクネス、間違ってもその魔道具を譲り受けようとか言うなよ。そしてビーズ、この魔道具はどう考えても危険だ。返品するしかない。ですけど…俺も一緒にバニルに説明するよ。あまり意味はないかもしれないが、使った本人たちが言えば説得力も増すかもしれないしな。ありがとうございます。とっても心強いです。カズマさんがいればバニルさんも殺人光線を撃ったりは。バニル式殺人光線。やっぱり意味なかったか。このポンコツ天使が。返品も無料ではないのだぞ。無駄な手数料と送料を払わせおって。ごめんなさい。このスバー。多いかも。死ぬんじゃない。死ぬっていうか何もできなくなるんじゃないですか。でも全部新しいんだね、あのメグインでも。 Hello 皆さん、こんにちは、 RK here ということで、現在このスペシャル